ちなみにネットとかで見ていると、ごっちゃにして売られてます。はい、皆さんこんにちは。今日紹介するのはこちら、ハオルチア。ということで今日は新しく買ったハオルチアを紹介していこうかなと思います。この子たちは前からうちにあった子です。で、今回紹介するのは紅葉系のハオルチアです。それでね、まあ、今回比べるために今2つ用意しました。こっちがルリデン錦。ね、結構大きいですね。で、こっちが幻の塔。紅葉系のハウルチアって結構こう武骨な感じなものが多いんですけど、今回買ったのはすごくエレガントなやつです。それがこちら、12の巻の斑入りです。あえて品種名を言っていないのは後から説明します。これめちゃくちゃね、綺麗なんですよ。前から欲しかったんですけど、なかなかねいいやつがなくて、それで買う機会がなかったんですけど、今回あ、これはっていうのがあったんで、もうすかさず買ってきました。まあ、12の巻はね、皆さん見たことあると思います。葉っぱの側面に、こういう白い砂糖菓子みたいなものがね、ついている品種があります。まあ、12の巻以外にもいろんなね、タイプがあるんですけど、まあ、それの代表種が多分12の巻かな。昔からホームセンターで売られてますよね、12の巻はね。うちの実家にもありました。ちなみに、今紅葉系ハオルチアっていう風にお話ししてますけど、正確にはこれ名前変わってハオルチオプシスになってます。なので今分類上はハオルチアではないです。そこね、知っといていただけたらいいかなと思います。で、ポイントになるのがこの名前です。白い蝶って書いてますね。これ白蝶って読む人と白蝶って読む人で分かれます。で、どちらかというと白鳥で読む人が多いかなと思うんですけど、僕はあえて白鳥って呼ばせていただきます。やっぱね、もともと僕昆虫好きなんですけど、昆虫好きからすると白の蝶って言ったらやっぱ白鳥なんですよ。モンシロチョウ、ウスバシロチョウとかね、まあいろんななんちゃら白鳥っていますけど、モン白鳥とかとは言わないので、あえて僕はこれは白鳥っていう風に呼ばせていただきます。っていうのも、これ白に蝶々じゃないですか。白に鳥の方もあるんですよ。それで白鳥って呼ぶのがあります。白に蝶々の方は、新しい葉っぱが白く色抜けして、徐々に葉緑素が戻ってくるタイプ。のちぐらみっていうグループの中の、あけぼの符って言われるタイプの、符の入り方ですね。まあ、符についてのお話は、こちらの動画で説明させていただいております。まあ、ポトスを元にしてねお話ししてるんですけどね、まあ、興味がある方ぜひご覧になってみてください。で、もう一種類の白鳥、まあ、白鳥ね、まあ、白い鳥の方ですね、白い鳥の方はシマフが入ります。僕持ってないんでお見せできないんですけど、シマフっていうのは葉っぱに筋状の符が入る品種、まあ、ちょうどこれがそうなんですけど、このルリデン錦、ほら葉っぱに符が入ってはいるんですけど、筋状ですよね。これをシマフって言います。まあ、なので、ちょっと別品種になってしまうんですけど、こういう成長点の葉っぱ、新しい葉っぱが色抜けするのか、葉っぱに筋状の色抜けが起こるのか、それが違いになりますので、ぜひ知っておいてください。ちなみにネットとかで見ていると、ごっちゃにして売られてます。はい、じゃあ次は選び方ですね。まあ選び方って言っても自分の好みのものを買っていただければいいと思うんですけど、僕の選ぶポイント、やっぱりこの中心の白の色抜け具合、いかにこれが純白に綺麗に抜けるかっていうのは結構鑑賞価値に関わる部分かなと思います。全体的に薄黄緑色だったりとかっていうものもあるんですよ。中心あんまり白く抜けてないよねっていう子とかもいますしね。売られてる段階で結構見た目の違うものっていうのはあったりします。それでなかなかいいなっていうのがなくて今まで買わなかったんですよね。今回の生産者さんはカクタス長田さんですね。ネットとかで見てるとこの方のは、すごくいいなっていう風な気がします。どの株を見てもみんな綺麗に白く色が抜けていました。
そう、あ、だから白く綺麗に抜けてるものを買ってきたとしても、家で育ててたらだんだんまた見た目変わってきたりとかはします。フって結構環境の影響とか受けますので。で、これは小株が生えているタイプを買ってきました。まあタイプっていうか、まあそういう株ですね。小株が生えやすかったり生えづらかったりっていうのは株の性質によって変わったりとかすることがあります。同じクローンでも、あの小株よく吹くよねとか、この子は小株吹きづらいよねとかっていうのがあるんで、実際はたまたま小株が出てるだけっていうパターンもあるかもしれないんですけど、もし群生させた状態で育ててみたいよっていう方は、なるべくあの小吹きの良さそうなものを買ってくるといいと思います。で、これこの辺に小株が出てます。でもこれね、古い葉っぱと小株見分けつきづらいじゃないですか。白蝶の場合は新しい葉っぱ白く色抜けるんで、下側にある葉っぱなのに色が白く抜けてたら、これ小株だと思っていいと思います。逆になんか小株かなと思って期待してここら辺にポチョポチョポチョとね、ちっちゃい葉っぱ出てても、これ白く色抜けてなかったら、ひょっとすると小株じゃなくて単なる古い葉っぱの可能性がありますので、それ気をつけてください。じゃあ早速ね、この子植え替えていこうと思います。かなりね、良さそうですよ。本当にこの株健康そのものな感じ。用土は結構水持ち良さそうな感じの用土が使われてるのかな。お家の中で育てるにはちょっと使いづらい用土かもしれない。外とかね、風通し良かったら乾きとかもいいと思うんですけどね。まあその辺はあのご自身でね、いろいろ研究していただければいいかなと思います。あ、やっぱ紅葉系のハウルチアっていう感じの根っこがしますね。そう、やっぱ南洋系とは根っこもね、ちょっと違うんですよね。なんかこう、あまりこう分岐しないでバーっと長くなってるような感じだし、表面がすごい滑らかっていうかね、まあ、やっぱりハオルチアとは違う仲間って思いますよね。はい、一通り土を落としてやりました。じゃあ一回水で洗い流してきます。はい、綺麗に洗い流してきましたね。やっぱりちゃんと小株でしたね。よかったです。これはね、群生させて育ててみたいなっていう風に思ってます。植え付ける鉢はこちら。なんかすごい和風な感じですよね。これ実はダイソーのアイスペールです。アイスペール、氷入れなのかな？もともとこうやって取っ手がついてたんですよ。で、これを外してやって、そこに穴を開けてやりました。穴の開け方は、こちらで動画にしておりますので参考にしてみてください。ドリル使わない穴の開け方紹介しております。紹介してる動画はめちゃめちゃたどたどしくやってますけど、慣れてきたらすぐ開けられます。で、今回はこれを使います。これね、ここに穴開いてるんですよ。あの取っ手が引っかかってた部分、そう、この穴がねちょっと余計なんですけど、ただ結構幅が広いんで群生させるにはいいかなと思って、それでこれを使います。今回はちょっとリサイクルも兼ねて有機質混ぜてます。普段有機質ね混ぜないんですけどね、用途に。まああの紅葉系のハウルチアそれなりに徒長しづらいのもあるんで、そんなに気にする必要ないかなと思って、今回は有機質結構混ぜてます。穴が開いているので鉢底ネットを入れて、最初に一握り用土を入れてやります。もうちょっと入れようかな、こんな感じで。そうしたらこの中に苗をセットします。マグアンプも入れとこうかな。で、用土を入れてきます。たまにこうやってトントン叩いて用土沈めるようにしてくださいね。こうやってやると根っこの間に土が入ってきます。で、こうやって小株が生えているものを植え付けるときは、小株がある方をちょっとこう開けるようにしてください。開けるっていうのはこの鉢の隙間ですね。小株が出てるところをこの鉢の壁面にベタ付けしちゃうと株が窮屈になっちゃうので、なるべくここを開けてやる。
で反対側からももちろん出てくることはあるんですけど、だいたいこう子が出る方向ってその年の分は決まってることが多いような気がするんですよ。だから今回こっち側画面で見ると上の方に子が出ってるんで、多分今年子吹きがさらにしてくるとしても多分こっち側が、子供吹いてくると思うんで、この隙間を開けるようにしてやる、まあ、隙間を開けるっていうかゆとりをね出すようにしてやる感じで、有機質が入ってるとちょっとやりづらいんですけど、まあ苗を移動させる場合は移動させたい方をこう上にしてやる。例えばこっちに子吹きがあるんで、なるべく植物を指の方向に向かって移動させたいなっていう時は、株を押さえて鉢も持って、で移動させたい方向を高くして、でトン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 ってこうやってやってやれば苗がそっちに向かって移動しますので、まあ、そんな風にやって調整してください。でこんな感じですね。でここでやめてもいいんですけど、面白みがないんで化粧砂入れてきます。化粧砂はクリスタルブラック、白をね引き立たせたいんで、クリスタルブラックなんぞやっていう方はね、こちらの動画ご覧になってみてください。綺麗な化粧砂を紹介しております。これを敷いてやる。はい、こんな感じです。そしたら鉢底から汚い水が出なくなるまで水をかけ流してやります。はい、こんな感じで出来上がりました。やっぱり黒い化粧砂を使うと、この斑入り系はコントラストが効いてめちゃめちゃ綺麗になりますよね。新しい葉っぱが白で徐々に色が濃くなっていって、化粧砂そして鉢に色のグラデーションが効いた感じになってて、すごく綺麗にできたかなと思います。まあ安定感悪いですけど、受け皿はこれも100均の、これなんなのかな、それね、穴開けようとして失敗しちゃったんですけど、蓋付きの湯飲みというか、お茶碗というか、茶碗蒸し入れみたいなやつがあるんですよ。それの蓋を、今、受け皿にしてます。ね、合いますよね。これはこれでいい感じ。で、一応群生するとこんな風になる予定です。これは幻の塔ですね。最初紹介したやつです。個人的には紅葉系ハウルチアはこうやって、群生してるやつがすごくね、かっこいいなっていう風に思ってるんですよ。だから、この白蝶もしっかり群生した株にしてみたいなって思います。あとはね、しっかり白さをキープしたいですね。ちょっと育ててみないとね、性質は僕もよくわからないんで、もしなんか気づいたこととかあれば、また動画にさせていただきたいと思います。はい、というわけで今日はこちら、ハオルチア12の巻の斑入り。白蝶を紹介させていただきました。とても綺麗な品種ですので、興味がある方、ぜひお店で探してみてください。ちょっぴりレアです。いつでも売ってるものではないので、もし見かけたら、迷うぐらいだったら買っといた方がいいんじゃないかなって思ったりします。そちらも合わせて参考にしていただけたら嬉しいです。というわけで今日の動画は以上となります。皆さんご視聴ありがとうございました。ではまた。バイバイ。おり、雨だね。終わったよ。